どうも皆様こんにちは。パチンコをやめて102日目のおじチャンネルです。本日もご視聴ありがとうございます。チャンネル登録者100名を目指しております。よろしければチャンネル登録、高評価、低評価、辛辣なご意見、コメント、質問、何でもお待ちしております。ということで今日なんですけれども、私が101日パチンコをやらずに過ごして皆様にお伝えできる単純かつ分かりやすくパチンコをやめる方法、それをお伝えしたいと思います。まあ、私もいろんな本やインターネット、考え方を見て導き出した答えというか、まあ、参考にした答えにはなるんですけれども、本当はパチンコなんてしたくない、やめたい、そんな本来の自分と、パチンコをしたい、パチ悪魔と私は以前呼んでいましたが、パチ悪魔、二人の自分が自分の中にいると思います。そしてパチンコをやめるために必要なのは本来の自分を育てていくことだということを以前からお話ししておりました。本当はパチンコなんてしたくない、そういう自分を育てていくこと、育てていくということは自分を自立させること、自立した自分になっていくこと。自立とは人それぞれ違うと思います。まあ、結婚なさっていて家族がある方は家族をしっかり大事にして自分自身のことも大事にする、生活を守っていくであったりとか、まあ、結婚していなくても自分の生活をしっかり自立させていく、成り立たせていく、借金がある人は借金を返していく、生活を立て直していく、それが自立なのかなと個人的には思います。本当に大切な人や物、時間を大切にしていく、そういったことが大事になってくるんじゃないかなと思っています。じゃあ分かったと、じゃあどうすれば今すぐパチンコをやめて本来の自分を取り戻すことができるのかということなんですけれども、徹底的に自分の心の中を見つめること、これに尽きるのではないかなと思っています。先ほども申しましたが、本来したいこと、自分が自立して守りたいこと、人、物、それが何なのか本当に考えてほしいんです。パチンコを漠然とやめたいのにやってしまう、やめないといけないよな、そこで考えをやめるのではなくて、じゃあ自分は本当は何を大事にしたいのか、どうしていきたいのか、人生を考えてほしいんです。大げさに聞こえるかもしれませんが、パチンコをやめるっていうのは本当にそこまでしないといけないと思います。パチンコがあること、それ自体を憎んでしまったり、パチンコがあること自体をパチンコをやめられない原因にしてしまう、もしくは自分は病気だからパチンコをやめることができないんだとか、違うことに原因を探してもパチンコをやめることはできません。あくまで自分自身どうやっていきたいのか、それを真剣に考えて、本当に真剣に考えて答えが見つかったら、それをどうすれば実現することができるのか、それを考え続けること、今すぐそれを実現するんではなくてもいいです。実現できるのならば実現した方がいいと思うんですけれども、実現できなくてもいい、それをどうすれば実現できるのか、そこまで真剣に考えて今からできることを行動していくしかないんじゃないかなと思います。パチンコをやめられないというのは、自分の心の中に巣くうパチンコ悪魔、略してパチ悪魔との戦いなのです。簡単には勝てない。私も何度もリバウンドしたし、これからもリバウンドする危険はあると思います。でも本当に心の中からもうパチンコはしたくない、そう思っています。なのでこれからも絶対パチンコはしない、そういう気持ちで自分の人生をどんな風に生きていきたいのか、なんで自分は生きているのか、それを考え続ける人生にしていきたいと思っています。はい、ということで今日はちょっと小難しい話というか、真面目すぎる話だったかもしれないんですけど、誰かの役に立てればなと思ってこういう話をしてみました。ということで今日もご視聴本当にありがとうございました。おじチャンネルでした。皆様本日も一日お疲れ様でした。明日も良い一日を。じゃあね。